です、今回はですね、楽ジョブでの、 ゲームプログラマーの採用実績についてちょっとお伝えしていきたいと思います。ゲームプログラムといってもですね、今回募集したいというのは未経験の方で OK と、社内で入って鍛えるので全然大丈夫ですということで、未経験の募集をちょっとうちの方でやらせていただきまして、比較的掲載期間も2ヶ月間の中で、確か応募自体は結構あって、採用も最終的には言うと7人か6人かそれぐらいですね、採用していただきました。で、未経験の方でやっぱり最近はコースで教えてくれる、半年間で教えるようなコースなどもありまして、そういった意味ではそのコンシューマーゲームというよりは、その時募集したのはユニティのプログラマーということで、ネイティブアプリの開発がメインになるとは思うんですけれども、そういったプログラマーの募集で使っていただいて、実際6人7人ぐらいちょっと取れたと、ちょっとお時間の方はですね、2ヶ月で取れちゃったんで、すごく良かったというお話をいただいてるんですけれども、なかなか今のところユニティ使える方募集というもう話がすごく多いので、そういう意味じゃどんどんちょっと枯渇していってる部分はあるのかなと思うんですが、やっぱり新しい方を育てていくっていう、意気込み勢いのある会社さんだと比較的いい人が集まりやすかったりとかもしますので、プログラマーの中では新卒未経験でも構わないからいい人欲しいっていう会社さんありましたらですね、こちらの方までお問い合わせいただければと思いますので、よろしくお願いいたします。